Room 2110, I knocked on the door at the penthouse suite, 'cause I needed more from you. Oh, I wanted an explanation. やっほー、あみです。はい、今回は、私が最近ハマっている前髪なしの、アップスタイルを皆様にご紹介したいと思います。今回ご用意するのがこちらのヘアゴムとヘアピンとオイル、この3つを用意していただいて、コテがちょっといるんですけど、今回は 26mm で巻いていきます。っていうのもアップスタイルはストレートの状態で巻いてもいいんですけど、やっぱり多少の動きを作った方が結んだ時のこの後ろの部分の形が綺麗に見えるので、今回は、巻いてから髪の毛をセットしていきます。上の部分2ブロックに分けて、下の段を外跳ねにしていきます。最終的に結ぶので大体でいいです。今回 26mm で巻いていくんですけど、温度は、140から160度で巻いていってください。こんな感じで首だけやけどしないように気をつけてくださいね。なんか髪の毛さ、いい匂いする、トウモロコシみたいな。これ焦げてる？もしかしてこれ焦げてる？後ろは、首にやけどしない程度で外はねにしていきます。もうなんか最終的に結んじゃうので本当にこれは大体でいいです。はい、こんな感じで巻けたら次上の部分を外します。でさっきと同じようにこれも外巻きに一旦していきます。なんかなんで外はねにするかっていうと、結んだ時に毛先がなんかちょってなんかキュッキュッってなんか動きが出て可愛くなるんで、毛先は巻いた方がいいです。ボブはね、結んだ時の毛先が可愛いから、しっかり毛先まで巻いてあげた方がいい。はい、でこんな感じに巻けたらこの表面の部分をミックス巻きにしていきます。最初は外巻きで、で次内、これを繰り返していく。なんか YouTube は最初の頃の自分ってさ、やっぱ無加工でさ、毛穴という毛穴が見えたりさ、なんか見えてなかった自分の嫌な部分が見えるからさ、これから自分の外見を磨いていくためにも、YouTube の撮影を続けるっていうのはいい経験になるなってちょっと最近思い始めたんですけど、なんかエイジ写真と違うじゃんってさ、なんか言われることがあるじゃん、やっぱインフルエンサーの子とかって。そりゃそうだよって思わない？だってさ、可愛い自分をみんなで見てもらいたいんだからさ、そりゃ多少加工するに決まってるじゃんって私は思うんだよね。自分もやっぱしてるし、そういうなんかコメントを見てその子が叩かれたりしてるのを見たら、なんかすごい胸が痛くなる。なんか自分の顔に自信があるから乗せてんでしょみたいな。そういう人もいると思うけど、自分の顔に自信が持ちたくてこう日々自撮りをしてアップをしてる人もいるんだし、人それぞれなんだから、なんか別に自分になりたい自分になってるだけなんだから、叩く必要ないのになって思いながら、もしかしたら昔の自分はそういうのを悪く言ってた時期もあったかもしれない。昔の記憶ってないから、今なんかそういうのさ、なんか出てきたらさ、うわーみたいな、今と言ってること全然違うじゃんとかさ、あるじゃん。それが怖いよね。人間誰しも過ちはあるんだから、みんなで仲良くしよう。ここの顔周りは外巻きでくるって、もう本当に適当にくるって。はい、でできたらオイルを塗っていくんですけど、私が今使ってるのがこちらのオイルです。これはね、プロミルオイルっていうやつです。これを 4,5 滴ぐらい、ちょっと重ためスタイルを作りたい人はオイル多めで、これを全体的になじませていきます。もう表面だけくるってしとけば結んだ時可愛いんで、こんな感じで揉み込んで揉み込んで、これでできたら次にこのまま結び目を作るんですけど、この時に動きを出すために手ぐしで髪の毛を持っていきます。で結びます。で今回のアップスタイルのポイントがね、顔周りに動きを作ることなんですけど、とりあえずパチって止めて、
前髪私今短いんで出てくるんですけど、これに合わせてこのラインからちょびちょび毛を引っ張り出していきます。まず最初にここがハゲてるのでここの部分を下ろす。で次ここの部分を下ろす。で次ここを下ろす。で最後ここを下ろす。でここのこめかみの部分も下ろします。で次この後ろの部分、ここを下ろすと、ここの真ん中の部分も引っ張る。でここの部分も引っ張る。これを反対側も同じようにやります。はい、こんな感じで全体的に出しました。こうやって見たら結構ボサボサしてるんですけど、これをどんどん形を作っていきます。まず最初にこの部分、これはパサついてたら可愛くないのでオイルをつけてウェットにします。指でこうチョンチョンって取って、これをここの後ろの引っ張り出した毛にこういう感じでつけます。結構ねつけちゃっていいです。で外羽にします。もうこの時点で外羽なんですけど、もうちょっと巻きをきつくキュッて。ここでも外羽だけでも可愛いんですけど、ここでちょっと若干内に入れたりして動きを作ります。動きをつけます。これで反対側も同じようにしていきます。ここはやけどしないように気をつけてください。はい、でこんな感じに後ろは動きをつけれたので、次は前を作っていくんですけど、とりあえずこの前髪を置いておきます。ストレートの状態にして、ここを外巻きや、こんな感じでリバースになるようにこう挟んでゆっくり回しながら外外する。でここはもう全部外羽で波巻きにする。波巻きと外羽のミックスをただひたすらやっていくだけです。でこの短いこの分かるこの触覚から前髪にかけては一旦外羽にします。こんな感じで外羽にしたら、このね部分をボリュームを上げます。形を作る。で反対側も同じようにしていきます。もうとりあえず外羽と波打ちのミックスをするだけ、もうそれだけでも可愛くなるから、顔周りは。でまあこんな感じにできたら、次に前髪をねこう下ろした状態にいっぱい出てくるので、必要のないものをこうやって分け取って、でここをピンで留めます。自分がいらないなって思う毛をピンで挟んでいってください。でピンで留めるときはちょっと若干ここをふわっとさせて留めます。若干ポンパドールみたいな感じで留めます。であとは引っ張り出すんですけど、この中に入ってる毛を引っ張り出す。ちょっと今鏡がないんでわかんないんですけど、大体でちょっと引っ張っていきますね。これで完成です。でなんかちょっと巻き忘れたところは、こうやって足したりして巻いていきます。もうこれは多少も汚くても無造作やねんって言っとけばなんとかなるんで。こんな感じでアップスタイルが終わりました。なんか横からのシルエットが結構可愛くて、こんな感じでね、ここの部分にボリュームを作って、ここをキュッて締めてあげることで結構ボブでもスッキリして見えるし、顔のラインに沿ってこう遅れ毛を出すことで結構顔がスッキリして見えるので、皆さんもぜひやってみてください。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。